はいどうも、とどまると申します。本日もマリオメーカー2やってまいりましょう。というわけで、こちら X の方でコースリクエストをいただきました。デフォルトコースで針ゲー。さあ、まあ針ゲーコースということなので、とにかく針に当たらないようにしっかり、次の進むべき足場を見極めつつ進んでいきましょうねというお話で、ちょっと右まで一気に飛ぶのはなかなか大変そうなんで、一回クリボーを利用していかないと。はい、オッケーで、ここに一回止まる。ここからのここ普通にむずいな。クリア率 1% 超えてるのがちょっと意外ですね。結構難しいけどねっていう感じは、しますけれども、ここはどういこう。上いけるかな。上、まあ助走つけたら届くか。はいはい、オッケー、しっかり助走をつけていけばいける感じになっておりました。この上は特に来る必要がない場所。いや、そうでもないな。なんかボーナスエリア的なところに来るんかなと思ったら、なんかこっちはこっちで進む道があるんだ。なるほど。まあここはでも普通にまあ進んでいって表目に帰れるところなんかな。さあ、これで土管で、なるほど、右に流れとけば OK かな。ちょっとショートカットしてきた感じになったんかな。これどうなってるんだろう、わかんない。とりあえず右に飛ぼか。これ逆に下から行った方がなんか簡単なんじゃね？あ、そうだわ。こう下から一回こうくぐったら楽なんだ。オッケーオッケー。だからやたらあそこで助走つけて飛ぶむずいなとは思ってたんですけれども、多分こう行くのが一番楽なんじゃないかなというところで、ここは一マスずつ飛んでいけば大丈夫で、なんか右端のさ、ゴールの右に刀ブロックあったよね。あれ叩いてみるか、一回これで。ちょっと待ってよ。ん？これ届く？そんなとこまで。これ一回もう離そう。一回離して、はい！なるほど。一回これ踏んでこうなんじゃないか。で、ここのさ、トゲ抜け決めなきゃいけないってことだよね。これって3スキンでやったことないんだけど、3スキンもさ、この調整ってできるんかな、この一マスでシュンってやるやつ。ダメだ、亀が来てしまって、亀が来てしまっている。これなんだよな、問題は。真ん中じゃないよな、全然。多分この後ろの柱、あ、でも重なった。あ、来た、やった、いけた。オッケー、というわけで、ご催で改めました。本日もマリオメーカー2やってまいりましょう。砂漠騙しトラップ激ムズスピードラン259分の0。なんか騙し要素があるスピードランっていうことなんかな。普通に素直に走っていったらダメっていうことなんかな。いや、Z って書いてるけど別に Z じゃないよっていう、そういうことかな。で、ここのドアは別に無視してもまあ進めるので、これバネに当たると厄介なことになるはずなんで、バネ当たんないようにしましょう。これ多分キノコ取っちゃいけないんじゃないか、もうもはやこの感じのコースってことは。なるほどね。まあまあ、これ、あ、そっか、ゴール条件か。オッケーオッケー、これでこう抜けることが成功しました。ゴール条件がね、必要なんでね。だからこれはリフトに乗るなってことでしょう。ちょっとむずいっすけどね。だから多分このリフトを動かさない方がいいよっていう、そういうことだと思うんです。で、これバン、ん、え、違うんだ。こっちじゃねえんだ。え、どこ？どこ行けんのじゃ。え、どうなってる？わかんなかった。え、そしたら、これが、これ、あれか、P が切れるのを待ってから、この右に進めるようになりますよっていう、そういうことかな。さあ、P が切れたので、オンオフはもうあえて切り替えずに行きましょう。ちょっとこういうコースなんでね、多分。切り替え必須っぽいですね。切り替えていきますわ、普通に。オンオフを切り替えてから進めるようになりますよ。で、これちょっと挟まれないように、こうちょっと右の方で叩いていかないと、多分、積んじゃうよっていう話だと思うので、ちょっとこう、心持ち、右向きにこう、どんどん流れていくイメージで。これなんかあるな、これ。はい。え？ああ、違う。普通にこれ P 切れたら下行って、下から回れるっていう、そういうことじゃないですか？違うな、違うな。え、じゃあ何？え、どうしたらいけんの？え？いや、多分これ、オンオフを、切り替えて帰るんじゃないかな。だから、こっちからは P でいけないから、違う、ミスター、ここ、オンオフを切り替えて、確かにスタートのあたり、なんかいっぱい、オンオフスイッチありましたもんね。だから、多分、オンオフを切り替えて帰るんだと思いますわ。はい。これでも、もうキノコ取るでしょう。これ取んないのはちょっと無理があると思いますんで、これはキノコを確実に取ってから戻ることに、しますね。で、なんかドアとかがありましたもんね。あのドアの、あー、ほら、ここの道が開いてるんで、こっち行けるようになってる。まあまあ、デカ状態でもなんとかなるっちゃなんとかなる。どっちなんだろうね。とりあえず素直に上の方入ろうか。じゃあ上のドア入りますの。入れなかった。あ、デカ状態だからたまたま入れなかったね、今ね。こっちのドアは？あー、じゃあこっちが正解なんだ。オッケー、じゃあデカ状態だったんで助かった形になりましたね。これ多分コイン取っちゃいけないやつだと思うので、コインを取らずに、あれ、なんかワンチャンゴールなんじゃね。ゴール、あ、ゴールなんだ、やった。パウポッ
ップ赤パウブロックを持ったままゴール。さあどういう感じのコースなんでしょうか。赤パウブロックを持ったままゴールすれば OK。 あれを持った状態でゴール。なるほどね。ってことはこれ被ったら持てなくなっちゃうから、このパウブロックを失えばいいだけの話でしょこれ。だから3回使ったら多分いけるはずだから、1回、なるほどな。ってことは1回の爆発で全部反応させたらダメだから、どうしよう。じゃあ下のやつ落としてからこいつら落として上の方で叩いたら、全部いっちゃうね。どうすんだろう。じゃあどうやったら爆発、まあ、爆発に巻き込まない方法がなんかあればいいし、まあ、もしくは普通に他の場所でもいいから、このパウブロックを3回発動させたらなくなるからさ、これさえなくなったら物持てるんだよ。でもこれなくすには3回叩く必要がある。だからドッスン3体いるから1体ずつ、普通にこの押しつぶされるだけなんだよね下にいたら。どうすんだこれ、わかんないな、マジでわかんないな。これで持つ方法、まあこの赤パウブロックを避けてこのパウブロックだけ持つのはさすがにそれは現実的じゃないよね。なんか上行くか、上でなんかできないか。できないな。なんだろう、このさ、この上のドッスンだけを動かす方法ってないよね。どうすんだこれ、わかんないな、マジでわかんないな。あー、こうしたらパウは無事か。パウは無事だけどもだよね。あと2回発動させたいんですけども、なんか発動させる方法はありますでしょうか。こう入り込む、こう入り込んで持ったまま右に流れ込むようにこうできないんかな。はい、いやこれででも滑り込みながら取るのはちょっと現実的じゃないかっていう感じはしますよね。パウって書いてあるじゃないですか、 POW って。あれ1個使ったら、1回使ったらランプが1個消えるんだね。見てて、これでほら W 消えてるわ。あ、1体生き残った、1体生き残ったら、あと1回だわ。 P とあの O と W が消えて P だけになりましたね。あ、これだこれだ、あ、これだわ。だからここから上から行ったら上のやつだけを反応させることができるから、これでちょっと待ってよ。あー、いけたわいけたわ。でこれでこいつとこいつ、あの2体って同じ高さ、同じ高さじゃないな。ってことはこいつだけ下に落として、あいつが一番上にいる状態ならワンチャン反応しないんじゃねえかっていう気がするな。だからこいつ落とすじゃん。で、こいつが一番上にいたとき、いや、いけないか。いや、でもいけるんじゃないか。はい、はい、はい。これで1体だけ倒すことに成功で、あいつとあいつが一番差が広がってるときに、行きたいので、どうしよう。こんな感じでどうですか？いや、倒しちゃうか。いや、でもやっぱりいっちゃうよね。意外とこの叩く位置が大事だったりするのかな、この。めちゃくちゃ左端だったらいけるとか、そんなことあるかな。でもそんぐらいしかもう考えれる策がないんだけどね。一回こいつ落とす、でこいつが一番上に上がるぐらいの頃にこいつめっちゃ左端でいけるんかい。 OK、 3回発動、ミスった。まずこことこいつ離す、でこいつも落としたらこうやって離れることによってあいつ一体だけを倒すことができますので、こいつ落として一番離れる、これ左端の方だけを叩いたらこいつだけを反応させられる。で、こいつもだからめっちゃ左端の方だったらパウが発動しないんじゃね。オッケー、やった、いけた、持つことができました。いや、めちゃめちゃ難しかったわ。